びのび暮らせる街、未来に向かって伸びて伸びてゆく街、のびのびシティ、さいたま市。どうもザタチです。ゆかです。今日も私たち3人でのびのびシティさいたま市お届けしていきます。はい、よろしくお願いします。さて早速ですが、はい、お二人はスイーツはお好きですか？こう見えて大好きですどのような認識かわからないんですけど、そのように見えております。あ、そうですか、はい、大好きです。いや、スイーツいいですよね。はい、大好き、はい、実は埼玉市はお菓子の消費額がすごく高いんです。はい、そうなの？そうなんですよ。2019年から2021年の平均で、はい、全国の都道府県庁及び政令指定都市の中で、うん、金の消費額が1位、はい、ケーキの消費額が2位。2位、はい、まさにスイーツの街といっても過言じゃないです。すごいね、埼玉市プリン好きなんだね。確かにプリン食べながら歩いてる人よく見るかも。見ないでもスイーツ屋さんよく見ます。そうなんですよ、街中でよく見ますよ ね、はい、いろんなお店のいろんなスイーツをたくさんの人に知ってもらおうと、埼玉市では市内で作られているおやつを埼玉スイーツとしてホームページなどで PR しています。なるほど、はい、埼玉スイーツ、いい響き、素敵、ということはもしかして今日はスイーツ巡り？そうなんです。今回は間近に迫ったバレンタインの贈り物にもおすすめの甘くて美味しいスイーツを紹介していきます。やった、楽しみですね、はい、さあそれでは行きましょう、はい、のびのびしい埼玉市スタート。今回はみんな大好きスイーツ巡り、皆さんがおすすめする埼玉スイーツのお店を事前にアンケート、その中から2店舗を3人が訪れ埼玉スイーツを堪能します。まずは創業35年の老舗シェ渋谷へ。ずらりと並んだ甘くて美味しそうなスイーツに思わず興奮する3人。ちょっともうどれも美味しそうですけど、本当に、ちなみにどれ食べたい？タルトフレーズですかね。タルトフレーズ美味しそう。タケはどれ？僕は紅玉のタタンタタン足やんなくていいんだ。紅玉のタタン、お前紅玉のタタン、うん、紅玉のタタン美味しそう。僕ホールケーキ。あー、それはずるくないですか？3人ともショーケースに目が釘付け。この宝石のようなスイーツを作っているのがオーナーシェフの渋谷さんです。ちょっとなんかおすすめみたいのってあったりしますか？そうですね、今の時期だといちごが美味しいんで、はい、ちょっとしたフレジエをおすすめ。フレジエ、どれですか？フレジエ、フレジエはここにありますいちごの。あ、うわ、ね、うわこれすごい、いちごがたくさん入ってますね。食べてみたいね。食べてみたいね。いやでもそうね、食べてみないと分かんないけど、食べてみないとでも分かんないね。食べてみたいね。カットしますよ。いいんですか？すいません、そんなつもりじゃなかったです。いいんですか？やった。ということで早速、いただきたいと思います。いや最高。よろしいですか？はい、どうぞどうぞ。ではいただきます。はい、うわ美味しそう。旬のいちごをふんだんに使用した渋谷さん一押しのフレジエ、さあそのお味は？おいしい。うわうまー。おいしい。おいしい。おいしすぎる。あー、なにこれ。いちごの酸味があるんですけど、本当それに負けないぐらいのこのクリームとかの甘み、甘み、はい、うまみ。いちごもいいね。はい、すごい。甘みと酸味のバランスがいいですね。やっぱりショートケーキとはまた違う。あ、もう全然違います。全然違う。全然全然違う。でショートケーキっていうのはもうスポンジ主体じゃないですか。どっちかというと、これはイチゴが主体で、はい、このこれがフレジエの作り方ですね。フレジエはどこの国のケーキなんですか？私があのフランスに行った時に、はい、あの、はい、教わったケーキです。フランスに行ってたんですか？やはり、はい、修行で行かれてた。そうですね、修行で行きました。うわ、すごい。そうですか、やっぱ本場ですよね。なるほど。結構いろんなお店とかで修行されて。そうですね、最初は、はい、あのストラスブールってアルザス地方にある
ところの、はいはい、知らない、知らなかったよ、あの上の方です上の方なんですか、まあ、アルザス出身のパティシエは、まあ、パリに出てきたらね、あのすごいね、あの実力があるっていうことで認められるんですよ。あ、私がいた時はね、はい、アルザス地方のパティシエはすごい仕事が、あのハードな仕事もできるっていう、そこじゃ大変な修行をされたんですね。過酷な修行を、ね、話すと長くなっちゃう本場フランスで修行を重ねた後、アメリカロサンゼルスに渡り洋菓子店の責任者を務めるなど、さまざまな経験を積んできた渋谷さん、帰国後もしばらく東京でその腕を振るっていたそうです。でもやはりお店持つなら大宮っていう考えがあったんですか。そうですね、まあ、我々もいろいろ修行します、厳しいところで、はい、で自分が何のためにそういう技術や経験をしたかっていうと、やっぱり人に喜んでもらうためなんだけど、誰に喜んでもらいたかったら、やっぱり自分が一番ね、子供の頃からいる地元の人たちに喜んでもらって、少しでもお役に立てればなっていうのがありますよね。なるほど、よかったね、渋谷さんが、ね、うん、大宮に帰ってきてくれた。そうですよ、これ食べられて、そうなんですよ、おかげで私たちはね、足を運べば食べさせていただけますからね。これからも、ね、はい、愛され続けていくと思いますね、はいはい、今日どうもありがとうございました。ありがとうございました、ありがとうございました。ごちそうさまでした。続き食べよう、はい、いただきましょう、いただきたいと思います。続いて向かったのは牛ののれんが目印のチーズケーキング F。 名前通りチーズにこだわったスイーツが特徴です。チーズケーキ専門店なのか。はい、そうなんです。すごい、ちょっと待ってください、この辺もじゃあチーズケーキなんですか。はいはい、これ全部チーズを使ってケーキです。チーズケーキはチーズケーキだけど全部もう味が違う。はい、それぞれによって違うんです。なるほど、食べ比べたくなりますね。ぜひぜひ食べてみてください。いいんですか。はいはい、どうぞ。わざとらしい、ね、どれにします。どうしますか、うん、そしたらどうせならちょっとおすすめみたいな。はい、確かに、一番人気はこちらのプレーンなタイプのベイクドチーズになります。ベイクドチーズ、はい、まずはちょっと、じゃあベイクドチーズケーキを、ね、人気ナンバーワン気になります。まずはって、まずは何個か食うつもりでいるのよ。だっていっぱいあるんだもん。ということで特別にカットしてもらった人気ナンバーワンのベイクドチーズケーキをいただきます。いかがですか。おいしい。うわ、濃厚。ありがとうございます。うわ、口の中でギュッとね、これすごい凝縮してますね、美味しさが、うん、まあ、これが一番やっぱり濃厚でプレーンなタイプで人気がある商品ですね。これがすごく美味しいのに、また他が全部違う味っていうのがすごいですよね。気になってね。やっぱりあの使う型だとか種類によって変えていくことによってそれぞれの味も出ますので、この一番端側のチョコレートのチーズケーキ、はいはい、チョコレートのチーズケーキ、はい、よかったらこちらも。いいんですか。ぜひ。やった。食べてみてください。もう何個も、すいません。ありがとうございます。じゃあこちらがチョコレートチーズケーキになります。ハート。ハートの形はバレンタイン限定の商品になりますので。なるほど。バレンタインに入ってますね。はい、嬉しいですね、これは、ね。どうぞよかったらお召し上がりください。じゃあ。早速すいません、用意がいいな。いいですね、いただきましょうかね。はい、いただきます。バレンタイン限定商品ということで、販売期間が2月14日までのハートのガトーママ、なくなる前にいただいておきましょう。おいしい。なるほど、あのチョコレートの良さももちろんあるけど、うんうん、チーズケーキのこう風味というか、うん、ね、奥行きというか広がりますね、なんか味が、ね、なんか生チョコのケーキ食べてるみたいな濃厚さなんですね。あのチーズが入ってるの本当にしっとりと、はい、マイルドと生チョコみたいな、はい、こう広がりがあると思うんですよね。美味しい。こんなに良さを引き出すんだって感じしますね、チョコケーキの、ね、相性ぴったりですね、はい、コトコヒとかそういうお店じゃないんだ
いや本当ね、いろいろ飲み物を合わせたいね。はい、ね、いや本当やっぱいただいた2つのケーキでもね、うん、違いが感じられて、うん、いや同じチーズスイーツでも違いがあるものなんですね。そうですね、あの本当ケーキによってそれぞれチーズを変えたりブレンドするだけでお味は変わってきますので、だいたい常時12種類から15種類ぐらいのケーキで販売してますね。すごいですね。それだけチーズ知り尽くしてないと使い分けられないですから ね、 そうだね、すごいことですよね。チーズケーキのお店ってなかなかないですよ ね、 そうですね。でよそ の、 あの旅行先行くとチーズのお店だとか、はい、牛乳だとかソフトクリームってとか、うん、そういう専門的なお店がありますよね、はい、そういったことで埼玉市の中でもこういうことができないかなと思ってやり始めたんです。なるほど。で埼玉はやっぱりずっと住んでるんで、すごく、まあ、私が育ったのは旧浦和市になるんですけども、はいはい、もう環境が良くて、はい、お店もどんどん増えて町もどんどん大きくなって、うん、今政令指定都市で埼玉市になりましたので、はい、これからもっともっと発展していくと思うんですね、うん、だからお店もその中でもっともっといろいろな方に知っていただければいいなと思ってます、はい、本当ですか。もうこのお店もやっぱきっかけの一つとして、こうスイーツの街にどんどん本当ですね、という感じがしますね、うん、もうぜひその仲間入りしたいなと思って。いやーチーズケーキ食べたくなったらまた来ます。いやいや、ぜひお待ちしております。、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。今回紹介した埼玉スイーツの他にも市内にはたくさんの埼玉スイーツがあります。インスタグラムやツイッターなどの SNS でも美味しい埼玉スイーツの紹介を配信していますので、ぜひご覧ください。ここで番組からのプレゼントです。今回3人が訪れたシェ渋谷の焼き菓子詰め合わせを抽選で3名の方にプレゼントします。必要事項に加え番組へのご意見ご感想を添えてご覧の宛先までご応募ください。はがき、ファックス、メールでも受け付けています。番組へのリクエストも随時募集中です。3人に来てほしいといったメッセージも大歓迎です。また過去の放送は YouTube で配信していますので、ぜひご覧ください。さて今回はスイーツをたくさんいただきましたが、はい、いかがでしたか。最高に美味しかった。最高でした ね、 ね、シェー渋谷のフレジェ、うん、もうあれもいちごとクリームのバランスも絶妙。本当に何個でも食べられちゃう感じでしたね。本当だよ、うん、フランスの技光ってました。そうですね、満足度が高かったですね、はい、あとはチーズケーキもいろいろ美味しかったですね。もうね、カメラがなければもっと食べたかったんですけど。ね、もっと食べ比べしたかったです ね、 ね、うん、ゆかちゃんは。いや本当スイーツ大好きなんで、もう最高の一日でしたね、本当に。街にロケしててもね、たくさんケーキ屋さんも見かけますし、うん、たまにこう見かけたらフラッと入ってみるのもいいかなと思いました。確かに素敵な出会いがあるかもね、はい、そうですよね。じゃあ一曲歌わせてもらおうと思います。今日は自ら気分がもう乗っちゃって。いや今日はお願いしようかな。はい、歌わせてもらいます。お願いします。お願いします。ケーキにプリンにアイスクリーム、クッキーエクレア、羊羹大福タルト、幸せ気分埼玉市。イエーイ。ありがとうございます。イエーイ。だいぶスイーツの歌だったな。2番もできました。大丈夫ですか。ということで今回はこの辺でお別れです。のびのびシティ埼玉市、次回もお楽しみに。